すごいね。もう起きれたわ。このまま寝てたい。でも仕事に行かなければ。みぐ姉ちゃん、じゅんくん、フィジオちゃん、おつたきさん、こんにちは、おつたきさんまで。今週明けまでか。おまろちゃんもおつたきさまです、こんにちは。おぽこのキラキラギフトありがとうございます。よーし、起き上がるぞ。さちゃんもこんにちは。とくちゃんもキラキラギフトありがとうございます。まちみちゃんも永久リアをし、アランさんもつたき様です。起き上がりたいのに起き上がれない。よっ、8、こんにちは。ポコネもハートありがとう。皆さん、きょんちゃん、こんにちは。皆さん、こんにちは。アップさん、はじめまして。初見さん、こんにちは、ありがとうございます。夏バテじゃない、ちょっとお昼寝してた。ちょっとお昼寝です。まちみちゃんも客ギラ、かつとしちゃんも、こんにちは。よーし、起き上がるぞ。まちレインボスターありがとう。かんさんもこんにちは。もごんくんねめりありがとう。みなさんありがとう。ブーギブーギベンベン、レッツゴーパーリバーリブンブン。お母さんもこんにちは。もごんくんねめり100キラありがとうございます。総監督塚田氏、おつたき様です。皆さん、おつたき様でございます。お、9位に上がった。よーし、頑張るぞ。ラブニャングランプリ、ミヤクの猫ちゃん用アイテム、いいな、ね、1位になって猫ちゃん用の、そのなんか猫乾かすドライヤー欲しいな。ボックス、ドライヤーボックスみたいな。残念ながら仕事に戻ります。いってらっしゃい。みつばちゃんもキラキラギフトありがとう。ぶーちゃんさんもこんにちは。よし、りゅうちゃんもね、そう、お仕事の準備しないといけないから起き上がんないとなんですけど。
よし。高さん総監督、ほんと寝起きって感じの声だね。そう、まあ、寝起きではないんだけどね、一回起きてるから。よし。全然起きていない説。いや、起きてるよ全然。タカさんキラキラ、アミューさんこんにちは、イケちゃん、ハチこんにちは、マーマーマーさんこんにちは、コスケさんこんにちは、逆キラありがとうございます。サンダさんもこんにちは、デネンちゃんもこんにちは、あー準備しないと本当に。もしこんにちは、ヤッホーです。マルスちゃんもおつたき様です、こんにちは。よし。よいしょよいしょ。バッタちゃんさんこんにちは、皆さんこんにちは。お元気ですか？うん、まあ元気、うん元気ですよ。元気っていうか、まあそんなに別に普通です、かもなく不可もなくって感じ。女の子に話しかけたらナンパですかって
の腰がめっちゃナンパしてたって言うんですけど、あ、そうなんや、わかんない、どういう話しかけ方によるかな、話しかけ方によるよ、ナンパかナンパじゃないかって。あと人によるんじゃない、店員さんとかだったら、店員さんとかだったら別にナンパじゃないんじゃない、知らんけど、どうでもいいけど。はらちゃんさんこんにちは、ろかんちゃんもこんにちは、ひさちゃんファネベラッパ、ありがとうございます。しゅじょうさんもこんにちは、なんでもいいですけど、ナンパしようがナンパしまいが。よし、メイクするか。マクジラさん、百キラこんにちは、ファネベラパリガト、モトウキさんこんにちは、ブーちゃんさん投げ逃げ、モトウキさん投げ逃げありがとうございます。うちの方いきなり暗くなった、雨だ、慌てて、洗濯物しまったり、あ、そうなんや、アフロさんこんにちは、ハラちゃんもキラキラギフトありがとうございます。ナンパかナンパじゃないか論争はね、なんでもいいですよね。ナンパってさ、別にあれじゃないの、これから一緒にご飯どうぞとか、これから一緒に飲み行かんとか、急に話しかけてくるやつじゃない、お姉さんかわいいねっつって。他にあとはナンパってなんかあんのかな、ミンミーさんファネベラップありがとうございます。
よしよしよしよ。今日は軽くメイクして終わろうかな。そんなに気合い入れてもね、あれなんで。日焼け止めを入れて、まだお盆休みの皆さんはお昼からパーティー、今だ親戚っていつまで来んの？今日とかも来んのかな。ハチレインボースターありがとう。気合い入れてない時に限っていい男に出会うぞ。あー、わかる。今いい男現れたもん。いつもタワー投げてくれるフロムチューブちゃんとかでしょ。わかる。急にラムチューブちゃんいきなり気合い入れてない時に現れてタワーとか投げてくれるから、気合い入れないとね。じゃあゆりちゃんは気合い入れなくても可愛いんで、気合い入れちゃったら全員夢中、無我夢中みたいな。くーちゃんこんにちは。そういうことだよね。ハチもレインボースターキラー星ありがとう。どんなイリアちゃんでも大好きなんで、ありがとう。どんなイリアちゃんでも大好きか。おフルムチブちゃんからなんとペンギンパリピタワー、ありがとう。いい男、いい男、本当に本当に本当にいい男。反強制みたいな感じだったけど嬉しい。やっぱりタワーだよな。はい、タワー嬉しいです。ありがとう。大好き、フルムチューブちゃんのこと。いい男よ、いい男やで。ほんまにタワー立ててくれるなんて、魔物にやられました。上手やろ、うち、うち上手やろ、うち口上手やろ。でもね、フルムチューブちゃんなんてね、そんなこと言わなくてもいつもねタワー立ててくれてます。うちがこんなにもうまく言わんくても、フルムチューブちゃんはスマートにタワー一本立ててくれます。ありがとうございます。いつもいつも。2個目7なんと2個目。これは聞いていない、サプライズ。なんとチューブちゃんからパリピのクマさんタワーまでいただいちゃいました。
ありがとう。マジでやば。すごい。いい男すぎる。競ってる間にもう一個。やば。眉毛整えてる間に、もう眉毛整える時間さえもなかったからさ、嬉しいですよ。おいっことめいっこちゃんたちがさ、遊びに来てくれててさ、県外から遊びに来てくれてて、眉毛を剃る時間もなかったんですよ。産毛を剃る時間帯さえも、そんな余裕さえもなかった。やっと眉毛を整えられる時間がもらえた。そんなことはないけどさ、そんな時に直美ちゃんがタワー2本をくれました。ありがとう。あ、チューブちゃん13ヶ月連続70人目ファンファン、ありがとう。そしてカズヤ22ちゃんもファンレベルアップ、そしてドリーミキドちゃんも69人目のファンファン、2ヶ月連続です。ありがとうございます。ヒロヒロシちゃんもファンレベルアップ、ありがとう。お、一気に3位までぶち上がりましたね。すげえ。1位が1、10、100、1000万で、1位が30万、1位が40万ポイントなんですね。まだ1位狙える許容範囲内にはいるかもしれません。キルアちゃんにキルアちゃんに猫グッズを皆さんぜひご協力していただけると嬉しいです。うちの美しい麗し猫キルアちゃんにご協力よろしくお願いします。うん、ユリアンラビューだって。あ、チューブちゃん、おっと、紳士現れるか、いい男がいっぱい現れてくれるかな、ユリアちゃんのルームに。そりゃユリアちゃんのルーム、いい男の集まりなんでね、いっぱいいい男いると思うんですけどね。PZT さん、こんにちは。ありがとうございます。いい男。ん？呼んだって。つかとし？呼んどくの。呼んどくの。てっちこんにちは。つかとしこんにちは。呼んだっけな。マジでもね、いい女だから、ちゃんといい女からいただいたプレゼントのコスメデコルテの下地使ってるからね、いい女からもらった。女とか男とかの呼び方がもうちょっと雑いけどね、呼び方ちょっと雑いけどね。今日は下地のみで。髪の毛がさ、ボサボサだから髪の毛を中心的にやんないとね。いい歳のおばはんからでいいよ。よいよいよ。全然おばさんに見えないから。
ファンデーションはもちろんティルティル、ファンデーションはもちろんティルティルのクッションファンデ、そちらはいい男からいただきました。そちらはいい男から、いい男フロムチューブちゃんからプレゼントでいただいたティルティルの23番銀色の銀玉、銀の卵型の銀玉のやつ、あれがいっちゃんいいからね。ティルティル今赤がさめっちゃ空張りがあってすごいいいけど、銀玉の銀やつのもういいよね。今日お父さんとお母さん、今日お父さんと免許証の本拠地変更に行ったら奥さんって言われた。え、お父さんどんだけ若いん。みつばちゃんキラキラ、金と銀のキラキラギフトありがとうございます。お父さんどんだけ若いん。若い。でも私お兄ちゃんと一緒にさ、兄貴と一緒にマジで買い物とか行った時に彼氏さんですかって言われるのが一番嫌だったな。はぁって思ったの。こんなやつの彼女じゃないですって言うの毎回、やめてくださいって毎回言う。こんなやつの彼女じゃないです。なんて優しいんだ。私もその家族の間違いエピソード1個ある。そうっすね、兄が、兄の彼女に間違われることがあって、もうすごい顔似てないんすよ本当に。だから兄弟だと思われないんすよ、顔が似てなくて。まあな、兄もゆりあちゃんと同じような顔に生まれてたら今頃手越くん手越くんって言って大モテな人生を送っていただろうに。残念だな、うちの兄。ね、あこしも金と銀のキラキラありがとう。皆さんありがとう。いい男って言ってさ、いい男って言われて浮かれてギフティング投げるやつは良くないみたいなこと言う人とかいそうだけど、全然いいと思いますよ。投げられない人の雄たけびだと思ってますゆりちゃん。それはそういう時にノリでこうやってギフティング投げてくださったりするのはめっちゃやっぱ雰囲気も良くなるし、ルームの雰囲気も良くなるし、やっぱ面白い、面白い男って思うし、これからもファンでいてほしいなみたいな、こっちもそういう気持ちにもなるし、まず面白いじゃない、楽しいじゃないですか。そんなことで投げたくないみたいな人とかいそう。私 MBTI だとさ、なんだっけ INTPT っていうやつでさ、論理学者っていうさ INTP なのね、 INTP なのね。だからね、だからそういうの考えちゃうんだって。どうし、なんでこうなるかとか、結局みね、こういう今のさ見解、そういうのを考えちゃうタイプの MBTI らしいのね。うちの妹はフロムさんのお姉さんですかと言われるとブチギレ。やっぱさ、妹とか、私はね、お姉ちゃんですかじゃなく彼女ですかって言うとブチギレる。一緒だわ、妹さんと。いい男のフロムチューブちゃんの妹さんの気持ちめっちゃわかる。安部氏さん、こんにちは。呼びましたか？あ、いい男。いい男のこと呼びましたよ。おう！ハチまで当たり確定。なんとは、なんとなんとハチちゃんから、キンキンキンキラキンキンキン、これ何？金の、
当たり確定金玉タワーいただきました。ラブハチありがとう。いい男いい男、ハチは本当にいい男。やったー、すごい3種類もタワー全種類並ぶんちゃん。この枠でタワー全種類並ぶんちゃん。私のルーム書いてる、調子に乗るなってね。アベシ金玉はあかんやって。でもゴールデンウィークはほんとゴールデンボールがいっぱい、ゴールデンボール絶対もう狙ってた、狙ってたであろう。泊まる姉妹は姉が姉に間違えることが多いね、ブチ切れてますね。あ、やっぱそうだよんだ、そういうのあるんだ。自分の方が若いのにお姉さんに見られるのとかは嫌なんだ。私は本当に彼女に見られるのが嫌なんだよね。ふざけんなよって思う。私面食いなんでって言うもん毎回。私毎回兄の彼女に間違われた時、私面食いなんでちょっとすいませんって言うもん毎回。兄にいつもひどいって言われる。それを私たちもキラキラ金のキラキラありがとう。コンペイトー配信お疲れ様です。空回りのおっさん、空回りのおっさんさんありがとう。金玉とか言わないよ。金玉って金の玉ってことですよ。別に別になんかいやらしい意味で言ってるわけじゃないんですけど、ただ単純に金の玉がのタワーが投げられたから金玉って言ったわけなのに、何を想像してらっしゃるんですか皆さん。皆さん何を想像してらっしゃるんでしょうか。ちょっとユリアちゃんには理解がしがたいな。もうもうふむふむ。皆さんどうしたんですか。何それね、慌ててるんですか。ネギちゃんはレベルアップありがとうございます。皆さんがすごい慌ててらっしゃるから、なんかね、キャンパーさんこんにちはありがとうございます。お盆小遣いください。あ、いい意味だったね。いい意味ですよね。いい意味です。いやらしい意味じゃなくていい意味ですよ。ベアーさんこんにちは。無口なのにコメントしてくれてありがとう。兄は身長ちっちゃいモアイ像みたいな顔してる。僕は読売ランドのサウナに、読売ランドにサウナあんの初めて知ったんだけど。いってらっしゃい。なんかサウナグッズください。なんかサウナグッズください。チューブちゃん、チューブちゃんサウナグッズください。なんかいっぱいも知ってそうだから。ヒロくんも金のキラキラありがとうございます。あ、分かった。私最近サウナ行ってないから体調不良なのかも。サウナグッズね、了解。優しい。マジで本当になんかいいのあったらください。サウナで自律神経整えてこうかな、精神と。君の胸で泣かない。本当にね、
今日一日まだ始まったばっかりなのに、リアちゃん。ルンルン、あっちいいね、あっちいいよ。よし、ちょっと手洗って。どうせマスクしていくからな。あんまり。夕方の五時のジャンが今日はなんだか胸に響いて、よしで OK、 メイク完成、メイク完成したんで、あとはコンタクト入れて髪の毛やって行くぞ。メイクキップミストも一応ね振りまいて。そうだ、今日月見線香当ててないから体が重い。よいしょ、オリジェちゃん、つたき様です。皆さんありがとうございます。やっとイベント承認されて嬉しい。今日からニャンズイベント、今日からニャンニャンイベント頑張ります、頑張ります。ニャンにゃんにゃん、鹿の子の子の子腰たんたん、鹿の子の子の子腰たんたん、頑張ってください。ありがとうございます。ポイント員よろしくお願いします。何これ。アマプラ入ってるくせに氷結1週間かかる。アマプラはアマゾンプライム入ってるくせに氷結1週間かかるみたい。お盆って大変なんじゃない？
そう、聞いてくださいよ。その氷結レモンサワーがさ、なくなった時にさ、氷結レモンサワーがなくなったっつってね、ハチが了解してくれたじゃん。そしたら次の日にね、氷結レモンサワーが届いたの、アマゾンから。何事と思ったの。そんなすぐ届くん、そんななんか最速速達みたいなのにしてくれたのかなって思ったのね、ハチが。氷結といえばハチっていう私の認識だったから。そしたらなんと、ミツバちゃんが、佐藤ミツバちゃんが、佐藤ミツバちゃんがね、8月の9日に送ってくださった、送ってくです、なんか配送し、なんか送ってくださったんだって。え、すごくない？偶然ね、なんか夏のボーナスが入ったので、なんか適当にプレゼントしてくれたんだって。適当にプレゼント選んで送りましたって言って、 Amazon の欲しいものリストの中から。それがなんと氷結だった。偶然氷結だったの。偶然氷結を選んで送ってくださった。お中元みたいな感じ。すごいよね。だから1週間遅れても大丈夫っす。さすがに1週間は持つと思います。さすがに1箱1週間は持つと思います。吟じます。みんなエスパーだよっていうドラマありましたよね。みんなエスパーだよってドラマが。どうもです。いや、こちらこそどうもですよ。どうもくん、髪の毛がさ、と湿気とかでパサーってすぐなっちゃうから。どうにかなんないかな。氷結飲んでたなと思って、なんとなく選んで送りました。そうなんです、ゆりあちゃんって氷結レモンサワーがすごい好きなんですよ。ストゼロはあんま好きじゃないんだよね。あんまっていうかマジ飲まないね。ストゼロ飲むとやっぱ頭痛くなっちゃうね。度数高すぎるのか、まあなんか成分的な問題なのか、お酒の中身的な問題なのか。でまあ早く酔えるよね、ストゼロの方が。
わかないちゃんはね、ベラアップありがとう。コスパは良さそう。だいたい次の日に着くくせに新潟数日後。東京はいいよな、ほんとすごいよ。東京って次の日に届くんだもんね、すごいよな。これが地方と都会の違いですわ。で、違いでさあね、すごいですね、本当にそれはすごいと思う。いいな、いいいいな、いいいいな、はい、人間っていいな、いしごはんにポカポカごはん、あったかいご飯に、あったかいご飯。しんくんたんちゃん、こんにちは。100キラありがとうございます。レゲエスの浜ビッグウェイブ、Rさんこんにちは。この間初めてお立ち行ったけど、すげかった。ああ、どうすごかったんやろ。クレーンゲームいっぱいあってすごいみたいな。でも東京もいっぱいクレーンゲームっていうかゲームセンターありますよね。渋谷とか。それこそ秋葉原もそうだし、マイティーパパさん本人っていうのは、
新潟はゲーセン少ないからね、1店舗があんだけ広いんじゃないですかね。逆にあんなに広くはないかもしれないけど、ゲーセンの量が少ないかな。逆にともこさんこんにちは。あんな広いゲーセンは地方ならでは。そうそうそう、パチンコ屋がでかいのと一緒でしょ。パチンコ屋もでかいもんね。本滝さんゲーセンに連れてって、なんで？なんで？ゲーセンに行きたいからで、今行ってきなよ一人で。なんでユリアちゃん一緒連れていかなきゃいけないんですか。ミッキーさんこんにちは。滝丸水産従業員。なになになに。ユリアちゃんと一緒、ユリアちゃんと行った方が楽しいからやん。なんでユリアちゃんを連れてこなきゃいけないの。それで自分が連れてくっていう選択肢はないわけよ。喧嘩調すぎやろ。喧嘩調じゃないし、これ私の普通の喋り方なんですけど、私の喋り方を否定するってことでいいですか。喧嘩調だと思われてるのと、ひなべっちはゆりあちゃんの喋りを否定するってことでいいですか。
俺に対しての口調が強すぎるよ。強くないですけどね。誰に対しても同じ口調ですよ。結構。ヒロアカのフィギュア欲しいからゲーセン行きたい。行ってきなよ。行ってきなさいよ。通常運転ですよ、結構。今何時？うわ、もう2時じゃん。早っ。早すぎー。通常運転いつも通りって言われてるよ。みんなだんだん麻痺ってくるんだよ。大変だね。何が大変なの？全然大変じゃないですけど、なんか大変ですことあったかな。大阪39度、やば。新潟超涼しいじゃん。じゃあそしたら。ペンギンさん、お月様です。こんにちは。この笑顔に騙されるのよね。騙してるわけじゃないんですけどな。私は結構笑顔ですよ。ちょっと今だって笑顔ですよ。騙されるって人聞き悪いな。雪のシーンファンファン71人目ありがとう。今日もバイト遅くまであるの？わかんない。何時までだろうね。とりあえず今日なんか知らなきゃ早いんだよね、バイトの時間が。いつもだったら5時とか6時出勤なのが今日3時出勤なの。そこがね、明日はあれなんですけどね。明日はおたちゅうさん。もう騙されっぱなし。もう騙してないって。騙してないって。まあ、魔性の女ってことで OK かな。早く帰れるといい。笑顔好き。ありがとうございます。ずっと笑顔よ、私は。耳にかけたい。
牛が笑顔でいられるのを支えるのが我らファンファンなのでね、素晴らしい、素晴らしいですね。明日がリスナーさんたちと飲み会、おお、いいね、仲が良くて。今日が ゆーずいさん、こんにちは。ちっちゃいちもレインボースターありがとう。よいしょ。これないかな。よし。できたー、よし、完成したんで行ってきたいと思います。皆さんお昼配信たくさんの応援ありがとうございました。すごい、てかマジですごいぞ。タワー3つも立ってるやん、うちのルーム。どうしたん、ほんまにありがとうね。ほんまにタワーがいっちゃん嬉しいです、私は。そりゃそう、配信者さんみんなそう。ありがとうございます、嬉しいです、ありがとうございます。ポイント応援してくださった方ありがとう。ということで誕生発表していきたいと思います。13位から、あ、雪の神もう一個投げてくれてた、ギフティングありがとう。カゴ盛り、カゴ盛りもありがとうございます。いってきます。13位がいけちゃんありがとうございます。12位ひさちゃんありがとうございます。11位ドンピーマンちゃんありがとうございます。10位がタクちゃんありがとうございます。6位ポコヌン、あ、9位ポコヌンありがとうございます。8位ハコーシーありがとうございます。7位ヒロくんありがとうございます。6位ハラちゃんありがとうございます。5位ミツバちゃんありがとうございます。4位総監督ありがとうございます。3位雪のシーンありがとうございます。2位ハチありがとうございます。そして1位がどこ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 ちゃーん、フロムチューブちゃーん、ありがとう。チュクチュキラブリーちゃーん、ありがとう。皆さんありがとうございます。ではお仕事行ってきます。
ありがとうございました。お仕事の準備もできたので行ってきたいと思います。頑張ります。行ってきます。ありがとうございます。そのためにね、早めに配信しようと思って、明日のじゃんけん大会とビンゴ大会のためにさ、ちょっとさ早めにちょっと帰り際配信して、お家帰ってお風呂入って終わろうかなみたいな感じで行こうかなと思います。なのでちょっと夜配信短めで行きます。よろしゅう。なのでちょっと短時間ではありますが、ドラミュン、ひろいちちゃん、タオルリボンちゃん、アリーさん、タクちゃん、カツッとしたキョンちゃん、ありがとう。タオルリボンの高弘ちゃんもありがとう。皆さん明日お立ちお待ちしてますね。お立ちをぜひ来れる方いましたらお待ちしております。なのでやん、マジで疲れた今日。頑張った、今日も頑張ったよゆりあちゃんと思う方はご褒美ください。頑張ったでしょうください。すぐ頑張ったでしょうもらおうとする女。ちょっとガソスタ寄ろう、ガソリンスタンド寄るわ。まんじょちゃん、だるまありがとうございます。ガチョチョ頼ってから行きまちゅ。マジでめっちゃ汗かいた、えげつなく汗かいた。もうガソリンスタンドでガソリンを入れるという行為もめんどくさいんですけども、正直言ったらめんどくさい。キッズに混ざっておっさんがビンゴしても全然 OK です。いっぱいいます、いっぱいもいますよ。子供も大人もたくさん、めっちゃいましたよ前回だって300枚全部配り終えたからね。素晴らしいことに、ありがてー。おじさんいっぱいいたよ、おじさんいっぱい。まあでもまあね、まあ、おじさんの方が欲深いから子供の方が当たりやすいっていう傾向はなんか見えた気がする。オスオス、皆さんオスオスこんばんは。よし、ガソリン入れてお家帰るぞ。ちっと待っててね、ガソリン入れるね。ちょっと待っててね。ケティちゃんキュウリアおしありがとう。こんな時間帯に、こんな時間帯に洗車する人初めて見た。こんな夜中に洗車するんや。よし、ちょっと待っててね。
よいしょ。帰るぞ。やっぱリーチにもなんなかったでしょ。わ、安藤さんありがとう。嬉しい。安藤さんからなんとお花、大好きなハイビスカスギフト、ハイビスカスギフト10連いただきました。嬉しい、10連ありがとうございます。一服さん、ソリさん、こんばんは。みんなこんばんは。今日のお月様でっかい。救急車が走ってる。大丈夫かな。救急車が走ってます。アトム正義の心優しいララララ感覚の子、なんちゃらこうちゃら、なんちゃらこうちゃらってやつ。すごいよね。なんか昔よく見てた気がするわ。みんなの時の鉄腕アトムは多分白黒鉄腕アトム、白黒鉄腕アトムをみんな見てたと思うんですけど、ゆりあちゃんの時はもうカラーの鉄腕アトムで、なんかアニメっぽい、アニメ化されてなんで、多分みんなとは違うやつを見てたと思う、正直言ったら。皆さんこんばんは。ありがとう。ひさちゃんファンファン、72人目ありがとうございます。プーさんもキラ100こんばんは、ありがとうございます。皆さんこんばんは。ワンバンコー、ありがとうございます。カラーだわ。嘘つき、嘘つくなよ。白黒でしょ、鉄はアトム。
な顔死んでた。まあ私も顔死んでたんだけど、ほぼほぼ私も超死んでたんだけど、私より死んでる。微妙に歌詞間違っていけ歌えてるね。私がひょっこりひょうたん島なんて多分あんま見たことない。ひょっこりひょうたん島、腰やっほー。心はキッズ、心キッズでも見た目はね大人だったら意味ないね。心キッズにしちゃってるから当たんないんです、逆にね。マリアを愛すべき人がいてね。え、子猫とかいないのかな。子猫とかさいたら拾いたいんだよね。子猫、まねきねこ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 、まねきねこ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 ね。見た目キッズ、見た目も子供もキッズじゃなきゃダメよ、さすがに。もう娘、もう息子かじゃないですか、やふみでございます。あ、ひょっこりひょうたん島、もう娘歌ってたっけ、全然覚えてない、マジで全然覚えてない。モームスなんてひょっこりひょうたんじも歌ってたっけ。にゃーんの歌しかわかんない。あんたにゃーんもったいない、あたしほんとナイスバディバディバディ、自分でよくない。お、
普通に普通に喋ってたらなんかみんな全然コメントせえしーひんなみたいな感じ。疲れたからさ、明日のためにキューピーコーはキューピーコーはゴールドヒーリングのやつ買ったよ。ヒーリングのやつ、なんかさ疲れた時にはさキューピーコーはのやつ飲むんだよね。錠剤私大抵でも明日楽しいイベントだからな。いや、バイトが楽しくないわけじゃないですよ。でもバイトに楽しさって別に求めてないし、バイトの楽しさって別にあんまないじゃないですか、アルバイト。正味ね。正味ったらですけど。でしょ？だからさ、明日みたいにさ、なんかじゃんけん大会、浴衣着てじゃんけんしようみたいな感じだったら、みんなでじゃんけんして景品争いしようみたいな感じだったらすごい楽しいじゃないですか。やっぱゆりあちゃんも楽しい気分になるし、やっぱみんなと楽しみたいなっていう気分にはなるじゃないですか、そのイベントって。アルバイトって別に全然楽しくはないんだよ。仕事に対、そのアルバイトに対してのし、に対して楽しいとはあんまりっていうか全然思わない。正直もう頑張るっていうのも思わないけど、まあ、自分のができることをやりますって感じ。今日もいつも通りに動きます。よろしくお願いいたします。お疲れ様でございます。少年 T さんこんばんは。かみちゃん100にゃんキラキラありがとう。よつやちゃんもありがとう。しのぶちゃんもかわち、とりおやちゃんもありがとうございます。落ち着いたんで今日はここら辺で終了しようかな。ちょっと短いんですけども、夜配信申し訳ないね、短くて。でも昼夜はちゃんと配信しようと思って、ちゃんとっていうか、まあ、昼と夜配信しようという気持ちでね、頑張っていきたいと思います。明日皆さんおたちゅう新潟本店お待ちしておりますんで、ぜひ遊びに来てください。すごく楽しいイベントがありますんで、もしかしたら運良かったら豪華景品なんてもらえちゃったりしたりしてみたいな感じで。そして今猫ちゃんのイベントにラブ猫ちゃんグランプリというイベントに参戦しておりますので、ぜひともポイント応援していただけたら嬉しいなと思います。うちのキルアちゃんのためにグッズゲットできたらいいなと思いますので、猫好きさん、そしてキルアファンの皆さん、ユリアちゃんファンの皆さん、ポイント応援ご協力よろしくお願いいたします。ということで今日ちょっと早めなんですが終わりたいと思います。誕生発表します。13位
こまろちゃん、ありがとうございます。じゅんにわかないちゃん、ありがとうございます。じゅちきょんちゃん、ありがとうございます。じゅひろひろしちゃん、ありがとうございます。きゅいたかちゃん、ありがとうございます。はちぽこぬん、ありがとうございます。7位、ふこおしい、ありがとうございます。6位、たくちゃん、ありがとうございます。5位、いそにゃんちゃん、ありがとうございます。4位、つかとし、ありがとうございます。3位、ライスちゃん、ありがとうございます。2位、ジェティちゃん、ありがとうございます。そして1位が、どこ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 。じゃーん、安藤さん、ありがとうございます。そう、終わっちゃうんですよ、少年 T さん、ごめんね。少年 T さん、ありがとう。ファイレベルアップ、あとファイレベルアップもありがとう。少年 T さん、 T シライダーさん、こんばんは。皆さん、ありがとうございます。もう終わっちゃうんです。ありがとう、お疲れ様でした。また明日ら、また明日よろしくお願いします。ウッキウキなキッズが行くよって。あなたはキッズじゃないけどね。お、すごい、猫いっぱい飼ってる方が来てくれた。タクちゃん、ヒロヒロしちゃんもファンファンレベージュありがとう。タクちゃんもツタキ様、みんなツタキ様、今日も一日ありがとうございました。また明日ね、ゲリラで昼ね、昼配信どこかで配信できたらいいなと思います。よろしくお願いします。初見です、ありがとうございます。初見、大滝ゆりやと申します、よろしくお願いします。めっちゃ可愛い猫ちゃんたくさん飼ってらっしゃる。うわ、いいな、猫に囲まれてる、可愛い。猫いいっすよね、猫はいいよな本当に。ありがとう、こちらこそ。読売巨人軍さん、おつたき様でした。みんなおつたき様でした、ありがとうございました。ではすいません、早めなんですが夜配信終わりたいと思います。みんなもゆっくり。